手にはですねイングリッシュローズガーデンと、さらにその奥には、オーロラガーデンがございます。そして、左手にはですね空飛ぶブランコとCOEDAハウスがございまして、こちらはアラスカヒノキ1500本を使って建築。